こんにちは、次元です。本日もよろしくお願いします。そしてカメラマン、コバ君お願いします。お願いします。はい、お願いします。今日なんですけども、はい、まず先に謝っとかなきゃいけないところがあると、コバ君に。まあいわゆる隠してたことがあると。おすまんと先に言うとね、今回、まあ、この G 研スタジオ、ここのスタジオですよ、初めてゲストさんが来られてるということなんですけれどもですね、まあ、早速、まあ、出てきていただこうかなと思っております。ちょっとこっちに寄せますね。僕はこのぐらいでいいかな、価格は大丈夫。ではちょっと椅子もねちゃんと用意しましたから、まあ、こんな感じでねちょっとやりたいなと思ってますけれども、じゃあ早速お呼びしましょう。こちらの方です。よろしくお願いします。お願いします。お願いします。ちょっとじゃあマスクだけねつけさせていただこうかなと思います。すいません。はい、ということでですね、どなたかわからなくてももちろんいらっしゃると思いますので、自己紹介の方から先にお願いします。はい、私阪急百貨店の開発部のバイヤーをしております村上と申します。よろしくお願いいたします。お願いします。村上さんでございます。いやもうね、いきなり初ゲストでこんなやつ出てきて大丈夫いや大丈夫です。いやむしろこの動画は村上さんがいないと成立しませんからそうですそうなんです。隠してたことがあるっていうこともあるから、コバ君、あの阪急のですよ、はい、この開発部されてる村上さんが来られたっていうことは、でここの G 研スタジオで動画撮ってる、なんか大体わかりますよね。いやちょっとわかんないです。なるほどね。まあちょっと鈍い。そうですね。G 研さんの方からよろしくお願いいたします。ええそれちょっと冗談なんだけど、早速ねちょっと発表させていただきます。この度ですね、私のブランドでもあります 12% なんと阪急百貨店さんのポップアップ開催決定しました。ありがとうございます。いやいや、こちらこそです。ありがとうございます。やりましたよ。おめでとうございます。これはね、のけ取っちゃったということで。のけ取っちゃうぐらい、まあ嬉しいことなんですけど、本当にね、すごくない？それはすごいですね。びっくりしたのよ。まあとはいえね、その今、11月にも入ってますけれども、正直、ちょ水面下でね、いろいろと、そうですね。お話をさせていただいててっていうところで、今回のこの動画が、いわゆるその情報解禁というような形でお送りしているということなんですけれども、改めましてですね、本当にありがとうございます。ありがとうございます。こちらこそありがとうございます。本当、よろしくお願いします。よろしくお願いします。こんなね、まだ間もないブランドでもありますけれどもですね、もう本当に大変光栄なことなんですけれども、今回この情報解禁、はい、ということが、いわゆるこの動画のメインになるんですけれども、せっかくね、わざわざ村上さん来ていただいたということもありますので、ちょっといろいろ聞いてみようかなというところで、ちょっとお時間いただきたいなと思いますけど、はい、大丈夫ですか？大丈夫です。すいません。ありがとうございます。お願いいたします。純粋にちょっと何個か疑問というか、まあ質問というか、あるんですけど、もともとじゃあ僕のことを知っててくださったっていうことでよろしいですか？そうですね。あ、本当ですか？はい、もちろんです。ジーケンさんのことも私が百貨店、その前にアパレルでやってた頃ありまして、はいはい、スニーカーであったりとか、うん、まあ、いろんなものをそのバイヤーとして見ている中で、ジーケンさんという方は、まあ、インスタでも拝見させていただいておりましたし、はい、エアマックスに特化していて、はい、でしかも服もおしゃれだなと思いながら見ていたので、お声掛けをさせていただいたと。純粋に嬉しいです。ありがとうございます。僕も、まあ、知っててくださってたんだろうなっていうことで、今村上さんにちょっと聞いてみたんですけれども、はい、一番の、まあ、疑問、まあ、もはやこれは疑問です。もう怖くなって分かるじゃん、阪急百貨店って。名だたる百貨店さんがある中でね、本当に百貨店といえば何ですかって、もうすぐ出てくるような歴史がもありますし、そんなね、すごい百貨店さんのところでポップアップができるっていうのは、正直言って、未だにこう、本当にできんのかとも思ってるくらいなんです。何を聞きたいかというと、歴史もめちゃくちゃ浅いという、このブランドをどうして、この阪急百貨店さんが目に留めてくださって、ポップアップっていうお話をいただけたのかなっていうのが、ちょっと聞きたい。皆さんも多分、疑問に思ってるかもしれないです。もしかしたら。なんか、やったかと。なんか渡したかと。裏で。そう。なんかそういったのがあるんじゃないかなって疑問に抱いてる方もいらっしゃるかもしれないので、ここで動画の中でですね、村上さんの口からちょっと聞きたいなーなんて思ってるんですけども。先ほども自己紹介させていただいた時に、開発部という形で、はい、うん、はい、紹介させていただいたんですけども、はいはいはい、今までの百貨店で結局名だたるルイ・ヴィトンであったりとか、うん、グッチであったりとか、パリコレであったりとか、はい、もう誰もが知ってるよっていうブランドだけでやってきたんですけれども、はいはいはい、やはりもうそこだけでは正直もう太刀打ちできないなっていうところもありまして、ほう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 、新しい文化カルチャーを発信している方々たちと、まあ、いろいろと取り組んでいきたいなっていうところで、はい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 、一つスニーカーカルチャーから発信されている文化を、
の中にいらっしゃる、まあ、GKENさんっていうところの初のブランドっていうところで、はい、まあ、ぜひご一緒させていただきたいなっていう思いがあって、百貨店の堅苦しいところではなく、その、はいはいはい、今やもう皆さんに来ていただけるような百貨として何でも扱ってるよみたいなところもいろいろとやっていきたいなっていう思いの中から、うんうんうん、なるほど、スニーカーカルチャーであったりとか、はい、若いブランドさんたちとどんどん取り組みはしていきたいなと思っております。なるほど、はい、その中で僕のブランドに目を留めてくださったっていうような形っていうか、そうですね、いやでもよ、若いブランドって今村上さんおっしゃいましたけど、それでもめちゃくちゃあるわけじゃないですか。僕よりももちろんね、影響力の高い人がいる中でね、僕の方にこう目を向けてくださってっていうのは本当にね、ありがとうございます。ありがとうございます。頑張ります。気になるですね、はいはい、詳細、まあ、開催日ですとか、うん、どこでやるのとかっていうところをですね、はい、中見さんの方からちょっとご説明いただけたらなと思います。はいはい、今回ですね、GKENさんの 12% をですね、阪急メンズ東京6階のベース6という場所で、はい、12月1日から、ね、ですから開催させていただきます。もう1ヶ月切ってます。そうですね、もう1ヶ月切っていて情報も告知させていただくという形で、ね、そうですね、その詳細に関してはちょっと今村上さんの口からお話しいただいたんですけども、じゃあ何するのってところなんですが、前回は T シャツだけでしたけれども、今種類豊富にですね、絶賛制作中ではございますけれども、フィジカルっていうかデジタルでしか僕 T シャツ販売してなかったんです、前回は、うん、ただ今回はその阪急さんのスペースをお借りするということもありますので、実際にお客様が足を運んでくださって、実際にサイズ感であったりとか質感とかっていうところと、僕が終日立つ予定ではございますので、いろいろな方とねお話できたらななんて思っていますから、まあ、そういった場所にしたいなっていうところで、1週間ですね1週間、はい、になりますので、その1週間の期間でですね、秋冬のアイテムを一気に出そうかなと思っております。ぜひね、皆さん来ていただけたらなと思います。村上さんがいらっしゃる中でね、こんなこと言うのもあれなんですけど、めちゃくちゃ今ギリギリなんですよ。始めたばっかりのブランドさんと、まあ何度か取り組んできたことあるんですけど、はいはいはい、やっぱり結構ね、なかなか生産期間だったりとか、はいはいはい、読めなかったりとかで、はい、そうですね、あるとは思うので、GKENさんにはちょっと頑張っていただきたい。いや本当ですよ、おっしゃる通り、はい、おっしゃる通りです。本当にね、もう今絶賛工場とめちゃくちゃやり取りしますから、はい、その12月1日までには必ず作りますので、はい、ぜひお待ちいただけたらなと思います。大丈夫かなっていう、そこがねすごい今不安でね、でも約あと1ヶ月、まあ僕が寝ずに頑張るだけなんでね、そこで倒れないのに、倒れたら元も子もないので、やめとけよ、味方だと思うんですよね。すごい言うじゃない。いやでも本当におっしゃる、いや言う通りよ、本当に僕自身が倒れちゃったらね、この企画自体も流れちゃいますから、そう、まあ、それはちゃんと健康に留意しながらですね、はい、12月1日までちょっと挑んでいこうかななんて思ってますけれども、ということでですね、今回のこの動画はですね、私の、ブランド 12% の初のポップアップが、そうですね、はい、阪急百貨店さんの方で開催させていただくという告知の動画でございました。今後まあ詳細等々に関しても、私のインスタグラム、そして 12% のインスタグラム、そして阪急さんの、我々阪急メンズ東京のガラージュ D エディットの、はいはい、インスタグラムの方でも、詳細の方は随時アップさせていただきますので、はい、ですので阪急さんの方のインスタグラムのアカウントもビッグオーラの方に掲載しておきますので、そちらの方をフォローしていただいてですね、随時情報をチェックしていただけたらなと思います。最後になりますけれども、先ほども僕も言った通り、実際にですね、そのスペースをお借りしてフィジカルで皆様にちゃんとお会いしてアイテムの提供ができるっていうのは初めてのことですし、阪急百貨店さんという本当にね素晴らしい百貨店さんの下でですね展開できるっていうのは本当に嬉しく思っておりますと。今回はね東京だけではしかないんですけれども、はい、東京近郊の方はですね、ぜひ足を運んでいただけたらなと思いますし、先ほども言いましたけど、終日ね僕も期間中ずっといるようにしますので、皆様と会話をちょっと楽しみたいななんても思っておりますので、本当に寝ずに頑張ってるので遊びに来てくださいっていうような感じでございますと。あとはこの動画自体も撮影しているのが11月の初旬なんですけれども、現在東京は緊急事態宣言がですね解除中っていうこともありますが、この1ヶ月でまあどういう風になるかわからないということもございますと。なので12月に入ってからまあ緊急事態宣言また再発令されてっていうこともございますので、なので楽しみにしていただける方がいらっしゃればすごいありがたいんですけれども、まあそういう風なですね国の決め事というかがありますので、もちろん僕らの方も従いながらですね展開していきたらなと思っております。もし開催までちゃんと運べたっていう時はですね、もちろんそのマスク着用ですとかアルコール消毒検温などのですね阪急百貨店さんの方でもしっかり感染対策は徹底している状況での営業ということもございますのでですね、皆様の感染対策をしっかりした上で
足を運んでいただいて、今回のポップアップっていうところを楽しんでいただけたらななんて思っております。ということでですね、改めて、はい、村上さん、すいません、わざわざ来ていただいて。全然です。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。よろしくお願いします、はい、一緒にちょっと盛り上げられたのが、そうですね、本当に初のポップアップで、あの、はい、お客様とね、触れ合っていただける機会みたいなところではあるので。そうですね、はい、私もめちゃくちゃ楽しみです。あ、本当ですか。期待に応えられるように頑張りますので、よろしくお願いします。ということでですね、今回ここまでさせていただきます。ありがとうございました。ありがとうございました。